語彙や文法がしっかりしていないとつまずく傾向があるので、語彙力、文法力強化をするといいところになります。それから今度逆に3つ以下ですね。こちらの場合には音声型と言われまして、どちらかと言いますと聞いたりあるいは発したりする学習の方が向いているということですね。例えばこのオーバーラッピングとかシャドーイングとかこういったものにすると、オーバーラッピングって分かりますか？オーバーラッピングはですね、例えば英語の CD ありますよね。で CD をかけて、でプラススクリプトで CD を書いてる同時に読むとこういったオーバーラッピングとか、あとシャドーイングはお分かりですか？これは見ないで、聞きながら走っていくと、ちょっとこう単語1個2つ遅れながら走っていくというのがこのシャドーイングというものです。でこういったものをね、実施すると、いいそう。あとは外国人と話す機会とかね、英語でのプレゼンなど